の絹女の母ぶお団子を作ってみました。こんにちは。大阪のヘアサロントランクで働いている千秋です。今日はこの絹女を使ってセルフアレンジをしていきたいと思います。ハーフアップお団子を作っていきたいと思います。まずこう後ろに全部流して、ここの分け目があんまりつかないようにして、このトップのところからジグザグに大体8ちょい下ぐらいで、後ろもこんな感じで、で作りたいお団子の位置に集めてゴムで結びます。こんな感じです。で結んだらちょっとほぐします。でここをお団子にしていくんですけど、私は髪の毛が多いので二分割するんですけど、髪の毛が普通から、まあ、少ない方とかは1回でまとめてもいいです。私は多いので2つに分けて、まずこっちを簡単にやるので、まあ、三つ編みしていきます。三つ編みです。ちょっとあるならほぐします。でまた三つ編みしていきます。でまたちょっと編んだらほぐします。でまた毛先の先まで同じ感じで編んでって、でここまで来たらゴムで結ぶんですけど、ゴムは結んで毛先の先を一番最後は出さないようにして、こんな感じで丸めます。でこれをさっき結んだところにくるくるして、ここをピンで留めます。でさっき丸めて、ゴムで結んだので、ピンがすごく留めやすくなってます。この丸いふうしたところにピンを刺すような感じで刺します。でこの時またちょっとほぐして、で残りのこれ、これはロープ編みでいいと思います。でこれもロープ編みにしてちょっとほぐします。でまたこれも少しずつほぐしながら毛先の先までロープ編みしていきます。でこれはまたここにお団子のところにくるくる巻きつけて、毛先の先をピンで留めていきます。で結構セルフアレンジって後ろが分からなく、どんな感じになってるか分からなくなっちゃうので、ここで合わせ鏡とか100均とかでも売ってるので、100均とかでいいので、鏡持ってきてちょっと合わせ鏡で確認します。ここの境目はあんまりつけたくないのでジグザグに取ったんですけど、ジグザグに取ってもやっぱり境目ってできちゃうので、そこを気持ちほぐします。でチェック。で今こんな感じです。でここから絹女のカーラアイロンで顔周りと後ろを巻いていきます。私みたいに髪の毛が多い人だとハーフアップにしてから巻いた方が、巻く本数だったりとか少なくなるのですごい簡単に巻けます。まずサイドから巻いていきます。この中間部分はまた最後に巻くので、まず毛先をざっと巻いていきます。この時ちゃんと毛先の先の方までしっかり巻くように意識して巻いていきます。ミックス巻きでいいと思うので、リバースとフォワードを組み合わせながらこの毛先をしっかり巻いていきます。でサイドもリバースで巻いたら、次の隣はフォワードで巻いていきます。こんな感じ。
後ろを半分に割って、半分に割って前に持ってきて巻いてください。でこのぐらいであれば1回でとりあえず毛先は巻いていけると思うので、これ毛先をフォワードに巻きます。で巻いたらまたちょっと外してやると、そこまで強すぎないカールができると思うので、こんな感じで、こっちも一緒です。巻くときに毛が取れやすかったりする方とかは、巻く前にリッチカールスプレーとか、そのカールがしっかりついてくるスプレーをつけるだったりとか、もしくは巻くときに少し熱をこう通してから、少し暖かくなったかなって状態で巻くと結構巻きがしっかりついてくれます。これでもいいんですけど、ちょっとやっぱりこの毛先を巻いたときに、ここの部分がちょっと物足りないなと感じるので、ここでバランスを見ながらこの表面をすくって巻いていきます。でここの上の方にカールがつくように、この時毛先の先はもう巻いてるので、その先まで巻かなくていいと思うので、このここに動きが欲しいので、ここの根元から中間部分を巻いていきます。こんな感じです。でこの後ろもまた取って、今度はフォワードに巻きます。でこれも毛先はもう巻かれているので、この根元から中間部分を巻いて、ここもあんまり強く巻きすぎたくないので巻いた時に外します。でこのまま下ろしてほぐします。でまたあとはもうニュアンスでバランス見ながら、もうちょっとここカール欲しいなーってところを巻きます。で反対側も一緒です。やっぱりここストーンってなってカールがあるより、少しウェーブがありながらカールがあった方が私は可愛いかなと思うので、こうやってます。最初から上から巻きすぎると結構グリングリンになっちゃうので、それはちょっと嫌なので、こういう巻き方をしてます。でまたここも中間巻いて、でちょっと外してこんな感じで、この後ろも取って巻いていきます。でこの後ろの方なんですけど、前に全部持ってくる場合でもやっぱりこのここの部分がストレートだとちょっと物足りなさを感じるので、ここの前に持ってきたところの真ん中ぐらいの髪の毛を取って、ここもちょっと根元付近から巻きます。こんな感じです。こんな感じでまた外して、で反対側も同じように、後ろから前に持ってきたこの後ろの部分の真ん中、大体でいいので真ん中取って巻きます。でこれも根元付近からしっかり巻きます。でこれも外して、で最後バランスを見てワックスとかワックススプレーとかをつけるんですけど、やっぱりこうやって最後はちょっとチェックを合わせ鏡でして、少しニュアンスでまた引き出します。でこういうお団子とかした後に、この毛先の先がちょっとまた飛び出ちゃってるところあると思うんですけど、それも最後見逃さないように、このカールアイロンでしっかり巻いてあります。セルフアレンジだとそんなにしっかり全部が綺麗じゃなくてもいいと思うんですけど、ストレートの髪の毛は極力ないようにした方がやっぱり可愛いかなと思うので、私はそうしてます。
こんな感じです。今日は、この絹ヌージョのカールアイロンを使って、ハーフアップお団子を作ってみました。結構これもあのハーフアップにすることで巻く本数とかその巻く量がかなり減るので、すごい簡単だし可愛くできると思うので、ぜひ試してみてください。ありがとうございました。